輸入雑貨店店長の日常。カウボーイコーヒー。カウボーイコーヒーって何？
輸入雑貨店店長の日記帳では、引き続き店長のジムニーライフやアウトドアライフをアップしますので、この動画を見て気晴らしになったと思われたら、高評価、チャンネル登録をぜひよろしくお願いします。もう少し動画は続きますので、最後までご視聴よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。次の動画もぜひご視聴よろしくお願いします。